皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題はウクライナ情勢関連のニュースを取り上げていきます。地上波のニュース報道ではウクライナ関連のニュースはどんどんと取り扱いが少なくなっています。ぜひともこのチャンネルで細かなニュースについて拾い上げていってください。今回取り上げる主な話題としては、北朝鮮兵にまつわるニュースが一つ出ています。X のトレンドワードとして全員戦死といった言葉が出ていました。ウクライナの戦場で北朝鮮兵たちがどのようなことになっているのかニュースを見ておきましょう。また、ここ最近ちょっと離れていた戦況解説についても少し織り交ぜていきます。まずは北朝鮮兵の動向。朝鮮日報より北朝鮮軍25日にウクライナ部隊と交戦。1人を除いて全員戦死。ロシアに派兵された北朝鮮軍がウクライナ軍と初めて交戦し、1人を除いて全員戦死したという主張が提起された。リトアニアの非政府組織 NGO ブルーイエローの代表を務めるオマーン氏は、消息筋の話として25日、ウクライナ軍が占領中のロシア西部クルスク地域ですでに北朝鮮軍と初めての戦闘が起きたと主張した。ブルーイエローは2014年からウクライナ軍を支援してきた団体で、ウクライナの意思決定権者だけでなく、最前線情報にもアクセスすることができるという。オマーン代表は、私が知っている限り、ウクライナ部隊と北朝鮮軍の初交戦で、北朝鮮軍のうち1人を除いて全員死亡したとし、生存した1人はブリヤート人という身分証を持っていたと話した。ブリヤート人はモンゴル北部のロシアブリヤート共和国に居住するモンゴル系原住民だ。ロシアが北朝鮮軍将兵に同地域の身分証を発給し、自国民に偽装するのではないかという観測が出たことがある。オマーン代表は、今回の北朝鮮軍派兵と関連して派兵人材が8万8000人まで増える可能性があるという話を聞いたとし、北朝鮮軍を船舶や航空機で運ぶ基地が4カ所あると主張した。一方、ウクライナ情報当局はロシア本土クルスクで23日に北朝鮮軍が目撃されたと明らかにした。ただ、北朝鮮軍と交戦したとか、戦場で肉眼で確認したという公式証言は出ていない。X のトレンドワードで全員戦死という言葉が出ていたので、そのニュースを追っていくと、この話題が出てきました。ただし、この話の信憑性については現在のところ定かではありません。記事の最後にもありましたが、ウクライナ当局が発表したというわけでもないし、またウクライナの報道機関もこのニュースについては報じている記事は発見することができませんでした。テレグラムなどにおいては、北朝鮮軍兵士もしくは北朝鮮軍の旗といったものが戦場に現れたといった話などは出ていますが、直接的に今回のようなウクライナ軍と北朝鮮軍の部隊が交戦し、それに伴って北朝鮮軍兵士を全滅させたといった話などは出ていませんでした。ただしこのような話が出てくるからには何かしらの元となる戦闘が起こった可能性はあります。例えばテレグラムではロシア側の軍事ブロガーが北朝鮮軍兵士たちはロシア・ウクライナ国境から50キロの地点に現在はやってきているという話などをしていました。この情報はリアルタイムに更新されるといったものではなく、ある程度の日数が経った後で北朝鮮軍の話をしていたものですから、実際的にはもっと前線に近いところにすでに出ているでしょう。そして現在のところ韓国側の分析としては、北朝鮮軍の兵士たちをより高く売りつけるために特殊部隊の兵士たちといった名札だけは非常に高く売りつけられるようなものにしていて、実際の兵士としては新兵同然の下っ端たちをロシアに派兵しているのではないかといった話などが出ています。ですからプロモーション映像としてなんかものすごく鍛えた人たちが素手でレンガを割ったり身構えているところに丸太で殴りつけたら丸太の方が折れるみたいな映像などが出てきますが、それはあくまでも見せるための映像であって、実際にロシアに引き渡された兵士は十分な訓練がされているかちょっと怪しいというわけです。今回の話が本当かどうか、もしくはこれから起こるかどうかについてはやはりある程度映像的な証拠を待つ必要があるでしょう。現在のところ北朝鮮兵士の訓練にあてがわれている兵器は第二次世界大戦で用いられた非常に古い兵器である T34 などが映像として出てきていますから、これらの兵士たちが戦場に投入されれば今回の記事にあるようにほとんど生き残ることができないといったことも十分あり得ることです。なお韓国では現在これら北朝鮮兵士たちを今が脱北のチャンスだとして戦場から逃亡するように働きかけるべきだといった主張などが行われています。北朝
朝鮮を亡命して韓国に渡った人たちはそれなりの数います。また、韓国のユン大統領は今回の北朝鮮兵士のウクライナでの戦闘参加に伴って、韓国自身がもっと攻撃的な兵器や弾薬類のウクライナへの支援について検討すると話しています。韓国自身が北朝鮮軍兵士たちがロシアに渡っているといったことを発表しているような段階ですから、もはや検討ではなく、速やかに韓国製のミサイル類などをウクライナへと渡し、ウクライナへの軍事支援に乗り出してほしいものです。続いてウクライナへの支援。ウクライナ、クロアチアから戦闘車両60両取得へ、新旅団向け装備の確保に奔走。ウクライナは装甲車両を切実に必要としている。だから、クロアチアが冷戦時代に遡る古い戦車や歩兵戦闘車を入れ替える用意が整ったことは、ウクライナの戦争努力にとって朗報だ。クロアチア政府はドイツ政府との間で、ドイツから最新のレオパルト 2A8 戦車を調達する代わりに、保有する M84 戦車30両と M80 歩兵戦闘車30両、スペアパーツや弾薬とともにウクライナに譲渡することで合意した。クロアチアの古い車両60両は実質的にドイツが買い取り、クロアチアはその代金を最新のレオパルト戦車の取得費用の一部に充てることになる。重量 41.5 トンの M84 は旧ソ連製 T72 戦車の旧ユーゴスラビア版である。重量約14トンの M80 は旧ソ連製 BMP-1 歩兵戦闘車に対応する旧ユーゴスラビア製車両だ。ウクライナ軍は T72 と BMP-1 を合わせて数百両運用しており、M84 と M80 を統合するのに支障はないだろう。クロアチアから戦車と歩兵戦闘車が新たに60両届けば、ウクライナ軍は2個機械化大隊に配備できる。最近、新編の第156独立歩兵旅団が機械化旅団に格上げされたのは偶然でないのかもしれない。第156独立機械化旅団は、ウクライナ軍が新たに編成した14個旅団、各2000人規模の一つだ。うち少なくとも10個旅団は陸軍の旅団で、150番台のこれら陸軍新旅団のほとんどは、軽装備の歩兵旅団として発足している。ウクライナ軍の機械化旅団は、戦車31両、歩兵戦闘車93両が配備されるのが普通だ。10個機械化旅団なら戦車310両、歩兵戦闘車930両が必要になる。ウクライナのゼレンスキー大統領は9月時点で西側諸国からの現行の援助では新たな14個旅団のうち4個旅団にすら十分に装備させることができないと訴えていた。戦車200両近く、歩兵戦闘車600両近くが不足していると推測される。さて、戦場での戦いで双方ともに戦車、歩兵戦闘車、そして兵士の消耗といったものが続いています。現在の戦況についても見ておきましょう。ロシア西部クルスク州での戦い。ロシア軍の反撃が始まって以降、ウクライナ軍はこの地での戦いを迎撃戦に切り替えています。当初、プーチン大統領は10月までにロシア本国領からウクライナ軍を叩き出せといったような話をしていたなんていう報道もあったわけですが、現在のところ11月が目前の状態でも、ウクライナ軍はクルスク州に留まっています。そしてこの地域の戦いに北朝鮮兵が投入されるだろうと見られています。なお、この地域での一つ特色なのですが、プーチン大統領はこの地域での戦闘を特別軍事作戦の範囲外だとしているためか、この地域で亡くなったロシア兵には戦死者としての見舞い金が少ないといったことなどが報道されています。現在ロシアでは遺体を包むためのボディバッグの増産が進められていますが、同時に亡くなった人たちに対する見舞い金のその額についても抑制するようにと政府側の通達が出ているようです。そうした地域だからこそ北朝鮮兵を真っ先に向かわせたのかもしれません。次に東部戦線。東部戦線は継続的にロシア軍の攻勢が行われています。以前からロシア軍の攻撃じりじりと前進を果たしているわけですが、ここ最近ではそのじりじりといった表現ではもはや進まないのではないかと言われるぐらいにロシア軍が前進を果たしている日がちょくちょく見られるようになりました。特に以前お伝えしたブフレダル地域のロシア軍の動きは非常に活発になっており、ウクライナ軍の後退を引き出しています。ウクライナは国土として非常に広大な平地、農業に適した国土です。見渡す限り山が見当たらないといった場所も非常に多く、そのような場所ではちょっとした丘陵地帯でも放置だといえ、高いところを制することによって見通しを得ることができれば、砲撃をするによし、ドローンで攻撃するによしといった具合にして攻撃側の有利をもたらします。
それは同時に守りやすい土地でもあったのですが、ロシア軍のじりじりとした前進によってそうした丘陵地帯を抑えたポイントがいくつか発生したがために、前線からは苦しい戦いが続いていると報告が上がっています。なお、こうした現状になっている理由としては、一般的には侮りがちな北朝鮮の援助といったものがロシア軍を後押ししていると見られます。ウクライナに対しての西側からの砲弾支援もあるわけですが、それ以上に北朝鮮から渡った砲弾の量が多く、ウクライナ軍に対して火力で上回る力を見せています。また、ロシア軍の方は多くの兵士たちが亡くなっている、それに合わせて多くの兵士たちを投入することによって戦闘を継続しています。一方でウクライナ軍の方はこの新陳代謝といったものがなかなかうまくいっていません。戦いが始まってから全く休息ができないような兵士たちも多数掲げている中で、兵士たちの新たな動員といったものも不十分だと指摘されています。ゼレンスキー大統領は最近になって16万人の動員を進めるという話をしています。独裁政権であるプーチン大統領に比べるとどうしても動きが遅くなりがちといったところがウクライナの辛いところでしょう。また、防衛主体の戦いにおける重要なのは、この開けた第一の戦いの中でいかにして要塞線を築くかです。アウディーイカやもしくはブフレダルといった主要な防御拠点を失った後に、その後ろに要塞化された守備陣地が十分に築かれていないといったことが問題となっています。そのためにずるずるとした後退を強いられているところで、前線での戦いを支えるための公兵の重要性といったものも一刻も早く克服する必要があるでしょう。一方で南部戦線においては、戦争研究所はほとんど激しい戦闘は見られず、注目すべきポイントとしてほとんど何も表示がつけられていないような状態です。以前であればまんべんなく東部戦線、南部戦線における戦い発生していたわけですが、現在のロシア軍は本国領クルスクでの反撃と東部戦線でのドンバス地域の制圧といったかなり戦力を絞っている感じがあります。今月はかなり戦況について触れることが少なかったのですが、その間も戦いはもちろん継続していました。ただし、劇的な展開といったものは日々起こってはいないのですが、残念ながら少しずつウクライナ軍の疲弊が強まっている、そうした報告が上がってきています。迎撃戦闘によってロシア軍の攻勢を退けといった動画は次々と公開されるわけですが、それは同時にロシア側の攻勢も何度となく繰り返されているといったことの映像証拠でもあります。ロシア軍の場合だとこうした損失を損失とも思わないといったところに、その戦術の恐ろしさがあると言えるでしょう。ただ、こうした日々続く戦闘といったものは残念ながら新たなニュース性といったものが見出されないため、国際的な報道の中においてもウクライナ情勢についての話題は扱いが小さくなっています。何しろ中東情勢ではイスラエル軍がガザ地区での戦闘だけではなくヒズボラに対する攻撃なども行っていますし、現在のところは下火になっているとはいえ、イスラエルとイランとの間における遠距離攻撃合戦についてもいつ再燃するかもわかりません。またアメリカはアメリカで大統領選挙を前にして国民の関心事は国際情勢から離れています。アメリカの中における国際情勢の話題としては、先ほども述べた中東情勢問題、アラブ系の人たちはなぜイスラエル政権の動きを現在のバイデン政権が止められないかと非難するし、一方においてアメリカに深く根付いているユダヤキリスト教系の人たちの声としては、なぜもっとアメリカはイスラエルを支援できないのかと支援不足について反対意見を出しています。そしてアメリカの大統領選挙、その直前といったこともあって、今は政治的に何もできないだろうと見て、イスラエルのネタニヤフ首相もまた好き勝手やっているような状態ですから、それがまた国際ニュースの中でも大きな位置を占めています。今回取り上げた主な話題はウクライナ情勢ですが、同時に中東情勢なども荒れている一方で、そしてこのような戦闘があちこちで起こる状態といったものを考えれば、他の地域で同様なことが起こったとしても、さして誰も驚かないようなことになっています。これらの出来事といったものは何もこれだけで終わるわけではなく、結局のところ国際秩序が乱れることにより、より多くの地域で戦争が発生しかねないといったことを注目していかなければなりません。というわけで今回の動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともこの機会にチャンネル登録よろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。